はい、2013年に結成したダンス&ボーカルユニットです。はい、今オリジナル曲が5曲あって、今日はそのうちの3曲を披露したいと思います。フラワー2日目ということでね、気合が入っている、はい、すっごい元気なヴィーナスが1曲目に披露する曲は、はい、ヴィーナスのオリジナル曲 Let's Begin It という曲を披露させていただきます。はい、この曲はとっても明るく元気のいい曲になっているので、はい、皆さんと一緒にクラップなどをしながら盛り上がれたらいいなと思います。はい、では早速いきましょうかね。はい、行きましょう。それでは聴いてください。 Let's Begin It。次はヴィーナスのメンバーの紹介をしていきたいと思います。イエーイ。はい、ヴィーナスのリーダー、小さいお姉さん、ミナミです。そして、はい、今ゴールデンウィークの課題に追われているのぞみです。ネクスト。はい、ヴィーナスのヴィーナス1、ふわふわのミナです。はい、よろしくお願いします。次は、はい、いつも笑顔全開のリノンです。次は、はい、
いつでも全力、ゆうかです。よろしくお願いします。ちなみに好きな食べ物は、好きな食べ物は、メロンパンですかね。はい、メロンパンね。はい、いつもマイペースなマイです。よろしくお願いします。はい、というふうに個性豊かなメンバーが揃っているヴィーナスなんですけど、もっと詳しくホームページに載っているので、ぜひぜひチェックしてください。はい、それでは次の曲を歌いたいと思います。はい、次に披露する曲は流れ星という曲です。はい、この曲は元リルビーのアイラさんが作詞してくださいました。はい、これはヴィーナス初の恋愛ソングになってるんだよね。うん、そしてすごくしっとりとした曲になっています。それでは聴いてください、流れ星。傷つく雪も早く準備しておかなきゃ、叶わない。
流れ星という曲でした。はい、そして次の曲は、はい、愛や今日こうして皆様と出会えたように人と人とのつながり平和をテーマにした新曲ができました。やったー、ありがとうございます。この曲は私たちと JICA の皆様とのコラボレーション企画でもあります。はい、JICA とは発展途上国を支援したり青年海外協力隊をやっている政府機関です。はい、世界中に伝えたいメッセージがたくさん詰まっている曲です。聴いてください。 Music Save the World。 Thank you.
Pink Save the World です。はい、いやー今日はフラワーつかみだね、リノ。どう？昨日はジャイカさんと一緒にパレードに出させてもらって、すっごい大雨の中だったんですけど、土砂降りでね。でも楽しかったよね。楽しかった、うん、楽しかった。風邪ひいてない？みんな大丈夫？はい、そんな元気なヴィーナスは明日もステージに立たせてもらいます。はい、はい、明日はマリーナホップのココナッツステージに出演させてもらいます。はい、なんとその明日のステージではエンターテインメント全員が出ます。はい、ここで少しだけエンターテインメントの説明をさせてください。はい、エンターテインメントは三角形になってて、はい、一番上がヴィーナス、フレアで、その下にアース、クラウド、そして育成があります。はい、明日はなんとその5つのチーム全てが出演するので、いつもとはちょっと違った形になってるので、よければ遊びに来てください。はい、大丈夫。うん、そうね。はい、今言ったように明日は本当にエンターテインメント自身初の試みが多くて、はい、もう前日ですが とてもドキドキしてます。緊張してるね。本当に、はい、来てください。はい、来てください。皆さん、マリーナホップです。はい、来てください。気合入ってるんで、はい、今まで以上にすごいいいステージを作っているので、はい、ぜひ来てください。はい、皆さんとまた明日のイベントで会えることを楽しみにしています。はい、ヴィーナスでした。ありがとうございました。